そう。少しのウォーミングアップをします。それから最後のストレッチング。ウォーミングアップの少しストレッチング。では、1、2、3、4、5、6、7、これはお城じゃないですの。大きいの気持ち。だからのこの大きいの。で、この少しのだけください。手は気持ち大きくなります。台の感じ。これからもう一回の。問題がありますか？それからこれから大きく気持ち1。それからの開けての後ろ行きます。ストレッチングをします。2。回って、手を回って、3。それから手は回り、前、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。それから両手は、気持ちは足は強いの。リラックスだけど、エイビのウェイトの全部の下。それから両手1、2、リラックス、2、3、4。それからこの手を開けて、この気持ちのエネルギーのこの気持ち、それから頭は横、2、3。で、1、2、3、6、7、8、9、10。それからの用意の時の膝あります。膝は少し前、気持ちは前、こっち、後ろ、まっすぐの体まっすぐ。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、もう1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ね。はい。足は、その終わっての、こうしの終わって、3、4、反対、5、6、7、8、もう一回、1、2、3、4、5、6、7、8の手もマッサージをします。腰の終わっての時、マッサージをします。もう前と後ろのマッサージをします。もう一回、1、2、3、4、5、6、7、8。で、左前。手はこっち。まだまっすぐですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9。はい、もう少し。右は外じゃないです。中で、こっちの右は、それから巻いて、上段、戻って。2、3、4、5、9、7、8、9、10。はい。腹前へ変わります。それから、1、2、
はい。はい。もう飛躍好きの時、それからの維持、口、頭上、飛躍好き、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。遠いです。それからの持って、気持ちいい。はい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい。それからもう一回巻いてから、巻いての時、の前屈の小さい、短いの、これからの両足の両足いきます。それからの後ろの足前。これダメです。腰のきますから、ダメですよ。それから前。それからの巻いての時、ハミは、これはハミだけ。肌はまだ気持ちいい。肩はハミです。それからもう一回。はい。2、3、4、5、冗談です。6、7、8、9、10。はい。もう維持はこのいつものこれは構えダメです。この維持は。こっちです。はい。1、2、9、7、8、9、10。反対。これからの逆付きのとはこっちダメ。これからは逆付きします。今中段、逆付き中段します。それから、この構えから両足も時逆付きします。肩は最初は半分。最後は両肩のまっすぐ。腹もワンラインです。それから、OK、前に。逆付き中段。1、2、3、4、覚えて、これは遠い。こっちダメ。これ遠いよね。肩は外に。アンダーアーム外に。で、もう一回。5、9、7、9、10。はい、反対。これから、1、2、3、4、5、9、7、気晴らしの時、これからの両足これもがあります。だけど、今は両足のこの右の時、右足いきます。左行きます。だから巻いておします。これから生きても、今じゃないです。生きても。気晴らし。1、2、1、2、3、4、5、はい、お願いします。OK。で、気晴しの時のお城のいざの気をつけて。なぜお城のいざは時々のよらいしきます。こっちになりますからダメですよ。足もこっち行きます。だからいざは前に行きます。こっち行きます。まだこのいざはまだ行きます。それからもうこっちも行きます。こっちはの後ろ足こっち行きます。ダメ。だからは多分
私はここに行きますから、それからこっち行きますから、座っての、先手の座っての、膝前行きます。この決め立ちは先手。少し違うんです。前屈の時の体は、まっすぐ同じ決め立ちの同じだけど、これの前の足の近くです。後屈は、前の体は後ろ足の近くです。だけど体はまだまっすぐ決め立ち。